動画でパンダから古墳に変わるマジック。はい、いいです。質問があったんで、それです。この間の動画とは違うやつでしょ。偏見じゃなくて。質問があったんで。っていうか、前々からね、質問があって、答えないとなって思ってて、3月にいただいた質問です。お待たせしました。ちゃんと気づいてはいたんだよ。バカみたいなハンバーガー食べたり。取れたかったんだ。チョコラーメンはもっと前か。明日さ、あなたさ、飲みに行くじゃん。私、晩ご飯さ、赤エビとタコにするね。どうぞ。お刺身ってこと？美味しくいただきます。そんな報告動画でした。赤エビとタコにするね。赤エビとタコそれぞれ。どうぞ。はい。質問です。私は男性パートナーに欲しいバージンでアロエースの男性です。おゆさんはアセクシャルとのことですが、行為経験があるような胸のエピソードを話されていました。1番、どういった経緯ですることになったのですか？ 2 番、あまり気が進まないのですが、何度か経験はした方がいいのでしょうか？っていう質問2つで、まずバージンでアロエースって何？はい、調べてください。バージンでアロエース。バージンってバージンロード？そのバージンがいいとして。バージンの紹介症状でしょ。はい。アロエースがわかんない。知ってる？ルナ。アロエース。アロエって最近食べたの？ヨーグルトで食べてるじゃん。アロエスは、オーガニックアロエベラ液重配合スキンケアシリーズです。あら、商品名じゃん。アロエスジェンディは、アロエスは、他者に恋愛感情を抱かないアロマンティックと他者に性的に惹かれないアセクシャルの総称です。そういうことなんだ。知らなかった。私はアセクシャルだって思ってたけど、ちょいくくりが広くなったのがアロエスだったのかな。他者に性的に惹かれないのがアセクシャルで、恋愛感情を抱かないのがアロマンティックで、それ2つを合わせたのがアロエース。じゃあ私は今日からアロエースです。そうなんだ。いろいろあるね。当事者でもさ、全然知らない世界は、こと細かいからね、性的感情も恋愛感情もね、私はアロエースです。しっくりくる。わかる？じゃあ、くくりとしてはそこに入るってことね。入ることになるんじゃないの？おいで。で、わしはどういった経緯ですることになったのですか？あなた。どう思ったんですか？どこまで話していいかわかんない。動画にできないよ。動画にできないような内容はお控えください。終わった。そんな綺麗な話じゃないよ。やりたくてやったわけじゃない。やりたいなんて言わないでください。やん。キャラ崩壊してる。キャラ崩壊してる。じゃあなんて言ったらいい？したくてしたわけじゃない。やりたくてやったわけじゃなくて、したくてしたわけじゃない。けど、せざるを得なかったのか。わかんないよ。誤解しないでね。俺じゃないからね。したくないのにしたみたいな。俺が無理やりしたみたいな。俺じゃない。どういった経緯で？コフトかな？コフとどういった経緯ですることになったってこと？どういった経緯でって、そりゃ付き合ったりするときはするだろう。でもね、付き合った当初はよく喧嘩したか。したい。嫌だ。喧嘩もしてないよ。なんでしたくないのって、なんて喧嘩してないよ。まあいいでしょう。この人の件に関わることだからもう、また
あなたが忘れてる記憶で私だけが覚えてる。なんかすごくあなたがもうあなたの保険に関わるようなエピソードが私の記憶に残ってるけど、まあいいでしょう。まあ俺の記憶力が悪いことは別の動画でぜひ見てください。都合の悪い記憶はもうどんどん消えてってるから。で、どういった経緯で別に、でも、やりたくない、めんどくさいけど求められる。それでやりたいなら、まあ答えるぐらい頑張ります。いやいやだったみたいです。すいませんね。はい、次。あまり気は進まないのですが、何度か経験した方がいいでしょうか。気が進まないならね、って思うけど、どうなの実際やったら世界が変わるとかある？わかんない。でもそれもね、あるかもしれないよね。まあ、恋愛感情もなくて、性的感情もないんだったら、まあ、その嫌なのか、その自分から興味ないだけで、求められて嫌って思ったことがあるのか、相手から求められて付き合うよっていうぐらいだったらできるってなるかもしれないじゃん。もしかしたら。ゲームしようみたいな感じで、なんかこう、そう、スポーツ的な感じで楽しめるかもしれないじゃん。人肌は恋しいわけよ。あなたもね。あなたの人っていうかわかんないけど、男性パートナーが欲しいって、あそこ書いてあるのか。あ、人肌は恋しいわけよ。けど、付き合うってだったら、なんか恋愛的なイチャイチャとか、恋人らしい行動、デートとか、求められたりとか、性的なことを求められたりとか、でもそこはちょっとあんまり興味ないんだよな、みたいな。けど人肌恋しいな、っていうギャップよ。経験した方がいいのかっていう問いに関しては、いい悪いじゃないからね。した方が無理してしなくていいよ。出会って、まあ、この人だ付き合うよ、みたいな。我慢してもいいか、みたいな人がいるなら、っていいんじゃないと思うけど。我慢になっちゃうとさ、辛くなっちゃうからさ。でもまあ最初の1回くらいは。でも最初の1回くらいは我慢でいい。やってみるのもありなのかな？不特定多数じゃねえわ。ちゃんと好きな人に、もし求められたら、好きがないです。あ、そっか。パートナーが欲しいっていうのは、まあその人肌が恋しいはあると思うけど、少なからずさ、選ぶじゃん。消去法でまずやってみてほしい。そういう人に。なんか、この、例えば、おじいちゃんが横にいて、パートナーになるよわしって言われて、あなたはもう普通に追い先短いんだからいいよって、もういろんな理由でいいんだよ。追い先が短いからもうこの年齢はダメだ自分。で一個まず消えるじゃん。で今度、消去法。そうです。どんどん年齢下げていったりとかして、自分と同い年とかに、やっぱ年齢はこれぐらいがいいんだと。見た目がこれぐらいがいいのかってなった時に、今度こう顔とか体型とか性格、話し方、声とかいろいろあると思うけど。そうね。そう、それはそう。なんか、一緒にいて落ち着く人とか、もうちょいなんか、この場限りっていうかさ、月1回とかに、ちょっと出会うくらい、じゃあ物足りねえな、みたいな人もいるし、もうこの人とは年1回で、中1回でございますって人もいて、まあもうちょっと会いたいなっていう人で、なおかつ、これでこの人が喜んでくれんだったら、まあ我慢できるかなみたいな人がいたら、経験してみてもいいんじゃない？そうね。あえてする必要はないと思う。そうだね。めっちゃ難しいかもしれないけど、相談できる人いたらいいよね。なんか、もうそういう仲いい友達がいて、お互い同性が好きですみたいな言い合えてる。好きじゃないかも、好きはないかもしれないけど、男性のパートナーが欲しいんだよね、みたいな人がいたら、ちょっとこう、そう、ワンナイト。いません。そんな人いません。そんな出会いはいません。自分でも言ってて、ねえなって思った。このアロエースだの、アセクシャルだの世界に、そんな出会いはありません。難しいからちょっとごめんね。マイノリティの中のさらにマイノリティだと思う。そっか。LGBT って全部恋愛感情ありきの話じゃん。ほぼ。そこって話変わっちゃうからいいや。どういう比率なんだろうね。LGBT のさ、まあ、
9プラスプラスプラス。その割合ってどんぐらいなの？ LGBT の界隈の中で比重が多いところって。でもやっぱさ、表に出やすいのゲイとかさ、じゃあ、でもなんだかんだ本当の比重多いのバイとか多そうじゃない？両方できます。近くないだけでとか。そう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 。普通に彼女とか彼氏いましたけど、男性とも同性ともちょっとしちゃいました。なった時点で、それってバイセクシャルとかあるけど。ね。そうだね。無理してやらなくていいよ、結果。あ、それでか。まあ、一応わしもその、興味ない人で、興味ないのになんで出会ってるのもそうだし、なんで、この人聞いても好意だもんね。なんで好意やっちゃったのっていう。やむを得ず。やらずに済むならそれが良かった。どんどん悲しくなる。だから、やらずに済むなら、やらずにいたかったから、なおのことを、経験なんて気が進まないなら、する必要ないよ。だからはね、これからはしてみたいならすれば、してみたくないならしなくていい。チャッピーみたいなことに、ブレブレ。超無責。でもそれはもう他人が決めることじゃないから、本当に。聞きたい当事者。あ、そう、だから他人が決めることじゃないから、自分でその、経験した方がいいのかなとか、その、気負わなくていい。今はしたくないならしなくていい。でいろんな情報を得て、ちょっと興味あるな、とか。あってきたらまた動き出せばいいだけど。逆にね、一回やってみて、いや、もう無理だ。って決定打を打つのもありだね。もうありかもしれないけど。そうね。目の当たりっつうのも嫌だな。目の当たりにして、うわっってなるかもしれないから。そうね。この、どっちでもいいよとかやんなくていいよ、でも、みたいなところでふよふよってなるのがしんどいんやったら、一回やってみて、無理、さよなら、私無理ですって言われてくる。そうだね。もうありかも。確かに。なぜか俺が今すごい腑に落ちた。それはいいかも。じゃあ、やってください。ダメでしょ。無責任ヒーローです。感情に。ジャンに言っちゃった。スーパーエイトスの曲。わかんない。これ単になってんの。欲しかった答えじゃないかもしれんけど。欲しかった答えを出す動画ではありません。はい、すいません。厳しい。で、これ、エキスポで持ってきた。エキスポでなんだ。オーラ。でもダメ。ずっとさ、これがさ、返した。ずっとこれがさ、なんかこの机の上に置いてあってさ、可愛くてさ、ずっとだから多分ね、今からちょっと最初の方の動画のがピーって戻してもらって、送りだね。また見直してほしいんだけどさ、こっちだ。じゃあこうだね。こう、バーをこうして。こう。でさ、多分ね、わしの視線がずっとこの辺向いてるから、ここでもない、ここ見てる。そうなの？可愛くて。可愛いな、早く触りたいなってずっと見てて、我慢できなくて。話が一旦落ち着いたから。可愛い。いろんなエキスポってあるじゃん。いろんな場所で。その、就職説明会もあるし、なんか、総務系バックオフィスのエキスポもあるし、DX とか AI とかそっちを紹介するエキスポもあるし、数え方独特やな。そこでさ、今日、よかったらどうぞつって最初お菓子配ってくれたお姉さんがいて、でもその片手にこれを持ってたの。で、これを配ってる、渡されてる人もいて、自分で、そう、スパイダーマンに目覚めるとき。そっちが欲しいんですけど、つったら、えって顔されちゃった。お子さんいるんですかって言われたから、いますーって言ってきた。でも色がね、いっぱいあったの。黄色、ピンク、青、緑。どれがいい？黄色だよね。ナイスチョイス。これは何なんだろうね。モチーフがわかんないよね。でも耳生えてるから、猫だよね。この耳みたいな。かわいい。見えますか？なんで今叩いたの？叩けば、光るから。かわいそうな叩き方したい。いやかわいいこれ。
でもちょっと集合体恐怖症の方あれかもね。気持ち悪くない？ちょっとだけ。かわいいな。この動画が良かったと思ったらチャンネル登録、高評価、コメントをよろしくお願いします。と、インスタと TikTok のフォローもお願いします。先月1ヶ月でルナのインスタのアカウントが50に増えたよ。50。30だったかな。いっぱい増えた。ありがとう。返せ。もう返してくるから、ね、痛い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 、ゴリつった今。だ。いいじゃん。やだ。カメラに向かってこんにちは。やだ、ダメ。かわいそう。